はい、皆さんこんにちは。ピオネビューティークリニック院長のドクター清です。糸リフトと一言に言っても糸の種類ってのはたくさんありすぎて、実際種類による効果の違いがあるのがわからないという方が多いんじゃないでしょうか。今回はですね、糸リフトの効果は糸リフトの種類によって変わるのかについて詳しくお話していきますので、ぜひ最後までご覧いただいてチャンネル登録をよろしくお願いします。結論ですね、糸リフトの効果っていうのは糸リフトの種類によって全然違います。そもそも種類というと材質と形状、2つ側面が大きくあると思うんですけど、当院に置いてある糸リフトは短いやつ除いて長いスレッドリフトだと、形状としては通常のこう一方向性に入れる糸リフトと、あとは折り返すタイプのテスリフト、あとは両方向に糸がついてバイニードルロングスレッド、3つあります。糸リフトって皆さん糸というか丸太みたいなところに研ぎがビシビシとついてるだけを想像している方も多いと思うんですけど、実際はですね、いろんな種類があって、例えばテスリフトみたいに研ぎの周りにメッシュがついているものとか、あと昔の原始糸であればトゲがついているというよりは、糸にですね、切り込みがビビビビって入ってて、木にこう斧で切りつけたような、そういった後付けのトゲではなくて切り込みの入った丸太みたいな、そういった糸があったりとか、あとは逆にトゲがついてなくてメッシュだけビヨーンってこのバネみたいなメッシュだけの糸があったりとか、あとはトゲが360度ついてるものもあれば三角コーン状についてるものがあったりとか、いろんな形状があって、もう先人たちがいろんなことを考えて作ってきた種類の糸リフトがあるんですね。あと糸リフトの材質ってのは、これはそんな種類がなくて、今一般的に使われているのは PDO と PCL、 あとは PLLA、 あとは PCLLA、 その5個ですね。特に最後の PCLLA は PCL と PLLA の合材です。大きくは PDO、PCL、PLLA の3つと言えます。先ほど糸リフトの種類や材質ごとに効果は全然違うと言いましたが、それぞれのお客様の年齢だったりとか、お肉のつき方、たるみ方、皮膚の余り方、あとは改善したい部分ですね、ほうれい線なのか口横なのかフェイスラインなのかって部分によって最適な糸とか入れ方ってのは異なります。一般的には PDO の糸の方が PCL より安いんですね。ただテスリフトは PDO なんだけども、テスリフトは結構ブランドの糸なのでちょっと例外と置いといて、一般的に名もない糸だと PDO の方が PCL より安いです。 PDO の方がちょっと硬くてしなやかさに欠けるので、年齢層が上の方で脂肪が少ない皮だるみが多いタイプの方っていうのは PDO だと引っかかりが強すぎてですね、カマキリみたいになっちゃったりとか引きつれが強く出ることがあります。なので若い人、結構顔のお肉が多くてたるんでるというよりは脂肪の多みによって顔が大きくなっちゃった人、そういった方には PDO の糸を強く引っかけてあげて、グッと上げてあげると小顔効果がありますし、コストも抑えられるので、若くてちょっと顔のボリューム感が大きい人が小顔にしたい場合には PDO がおすすめです。逆にちょっと年齢層が上の方で顔のお肉もあんまり少なくてこけたりとか皮だるみが強い方っていうのは、しなやかで細くても強度がある PCL がおすすめです。 PCL の方がボコつきづらく、しかもですね、下水分解って生体内で分解される期間も PDO よりもゆっくりなので長期的な持続効果がありますから、年齢層高めの方は PCL の糸がおすすめです。あとはまあテスリフト、これは正直そのテスリフトっていうブランドが確立しちゃってるのでまた少し別扱いなんですけど、テスリフトの PDO 製ではあるんですけど、ただテスっていうのはそのトゲがむき出しじゃなくてその前にメッシュがついてるので引っかかり方がナチュラルなんですね。しかも折り返して入れるんですよ。だからこういう風に1本入れたらそのお尻をこの同じ穴から入れ返している、なので折り返して入れるのでトゲがですねメッシュに隠れててもそれでも十分な引き上げ力が上がりますし、そのメッシュと自分のお肉が絡み合うことによってトゲによる嫌な引き上げ方じゃなくて、そこにもテスを足場として置いてくるんですね。そうすることによってテスが足場となって長期的に皮膚を支えてくれる。僕はテスリフトの開発者の講義をですね、韓国に行ったりタイに行ったりいろんなところで受けてきましたから、テスリフトの開発者直伝のテクニックで入れておりますが、かなりこだわり持ってやってます。テスリフトは割とですね、老若男女幅広い人に勧めやすいですね。さっき言った PDO がおすすめの若い人にも勧められるし、引っかかり方がナチュラルで強い引きつるとかが出にくいので年齢層上の方にもすごく使用しやすいです。あともう一本ですね、ちょっとこれはまた別ジャンルになってくるんですけど、バイニードルスレッド、両方向に研ぎがついて長いスレッドはですね、主にうちでは顎下に使用しておりまして、この顎下にですねこうズボッとさせてここからビーッと抜いてきて2本ぐらいですね顎下を通して、その糸をですねこう両方向で結ぶつけることによってピタッと顎下を上に引き上げて二重顎をなくすことができます。こういったまあ使い方をするちょっと特殊な糸もあったりします。なのでそれぞれのお客様の糸が必要な部位、あとはお悩み、あとは年齢とか骨格、あとはご予算に応じてですね、糸リフトを最適な部位に最適な本数配置しております。糸リフトの効果を最大限発揮しようと思ったら複数組み合わせた方がいいことが多いですね。さっきも言ったように部位ごとによって必要な糸とかは違ったりするので、同じお客様でも同じ顔でも一種の糸というよりは複数の糸を組み合わせて使うことが最大限糸の効果を発揮できる場合が多いです。なので当院では比較的若年者向けで、たるみを直したいというよりは小顔にしたい方向けのデラウェアセットといってですね、 PDO 製の糸リフト3本3本とテスリフト1本1本のセットとか、あとはもう少し年齢層上の方で苔とか皮だるみが気になる方に向けたピオーネセットといってですね、テスリフト1本2本3本で両側ドロップですね、プラス髪の毛の中からピオーネリフトっていうのを2本ずつ入れる、そういった組み合わせメニューがあったりとか、あとはさらにそのシャインマスカットセットといって顔全体しっかりやりたい方はさっき言ったピオーネセット、テス33ピオーネ22に加えてネックリフトを2本加えた顔全体やるプランもあったりします。なのでお客様のお悩みとか顔の状態に応じてオーダーメイドで決めていくんですけども、とはいっても何パターンかそのお悩みに応じて大きなお悩みって分類できるんですね。なのでそう
ういった方がですね、決めやすいようにいろんな人に汎用性の高い糸リフトの組み合わせのセットメニューをお安く用意しておりますから、その中から選んでいただくと分かりやすいかもしれません。糸リフトっていうと悪徳の美容クリニックのせいとかですごいアップセルの道具だったりとかぼったくりに使われる外科メニューみたいな認識の人もいらっしゃるかもしれませんけど、当院ではですね、本当お客様のお悩みとかに応じて最適な糸リフト最適な本数しかお勧めしませんし、例えばですね20本を1年に1回やるんだったら絶対に10本を半年に1回やった方がいいんですよ。なので糸リフトってやっぱり続けていただく治療、1回で一生もんではないので1年とか1年半に1回続けていただく治療なので、お客様に続けていただきやすい価格で最低限の本数で効果を出すことを気をつけております。当院ですね、先ほど申し上げたお得なセットメニューも用意しておりますし、個別に組み合わせて行うことももちろん可能なので、ぜひ一度お気軽に感染にお越しください。今後もこのチャンネルでは美容に関する投稿をたくさん上げていきますので、ぜひチャンネル登録、高評価ボタン、インスタグラムアカウントの方をよろしくお願いします。またコメント欄や動画への感想や質問をどしどし申しております。それではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。